今コロナの状況の中で来館規制がかかっている状況の中で、まあ、外部 の, あの GTC の講師の先生に来ていただいてプログラムを行うことについて、まあ、対策とか含めてどういうふうにしているのかを含めてちょっとこの報告もいただければと思うんですけど、現状は外部講師は基本的になしですけれども、中だけでやるプログラムではっていうところもあるので、外出できないからなおさら演奏会とかそういったイベントは月1で入れたいなと思っています。グッドタイムリビングの状況であったりゲストの皆様のご様子であったりっていうのを理解してくださっている方々がいらしてくださる、安心してお任せできるかなっていうところでやっていただいてます。ただちゃんとやってくださる方であっても念には念をっていうところでゲストとの直接の触れ合いは避けようと思っていて、演者さんは別室でリモートで演奏会をやって、で入退館の時も基本的な検温とか消毒とかいろんなチェックの記入事項なども全てやっていただいて、なおかつゲストと直接触れ合う同じ空間にいるっていうことは避けてという形態でやってます。自らビジュアル検査を受けて演奏に来てくださったりというのは聞いてはいるので、まあ、ゲストに本当に喜んでいただく喜びのある生活を提供するためには必要なことという認識も僕も持っているので、まあ、今後も毎月プログラムとしては演奏会を行っていきながら、ゲストが、まあ、今いらっしゃるゲストだけじゃなくて、ね、今後入ってきてくださる方にもしっかりとアピールできるようなプログラムとして、やっていきたいと、まあ、しばらくはリモートという形で続くと思いますし、次回はちょっとさらにはリモートの幅を広げて別のところからの演奏したものをということも検討しているというふうにやっていると思うので、しっかりとまあ、スタッフたちも、GTC 以外のスタッフにも、まあ、理解が、まあ、してくれているとは思うんですけど、理解をされるようにしっかりと伝えていくということで、新入り側としては、まあ、外部の方、まあ、ゲストにはと触れ合いはなく、で入退館の時の、まあ、検温、消毒、手洗いはしっかりとしていただいてということは、まあ、引き続き、しっかりと対策としてやってください。曲じゃないのってないですか？曲じゃないの、なんかそれ知らないみたいな、それ知らない、そのメロディー何みたいな、イントロクイズみたいな感じですか？いや違う、それ何って感じそれ何って感じ、ドレスマナーっていう審査項目がありました、あったコンクールがありました。手振ってくださってますね。ありがとうございます。よかったです。大きめに声をちょっと出して喋りたいと思います。そうですね、はい。ね。悲しい。そう、西野さん、ラストソング何やりましょうか。もう一回ぐらいやった方がいいわって方。もう一
感じ。ありがとうございます。じゃあもう一回やってみましょうか。いきますよ。ワン、ツー、サン、はい。また遊びに来れて仕事です仕事でした